訪日外国人が驚愕した、日本のお茶だけの特徴を知っていますか？お茶は各国にあるんだが、日本茶には緑茶をはじめ、様々な素晴らしい特徴があると驚かれているんだ。待って、日本茶だけがすごいなんておかしいでしょ。いや、日本茶の製法は、日本特有のものなんだぜ。だから、日本茶にしかない特徴が存在するんだ。日本茶特有の製法があるなんて気になるわね。というわけで、今回は訪日外国人が驚愕した、日本のお茶だけの特徴を7つ紹介するぜ。視聴者の皆様も、動画の感想をコメントに書いてくれると嬉しいわ。というわけで、ゆっくりしていってね。一つ目は、ほうじ茶だぜ。ほうじ茶は緑茶と同じくらい馴染み深いお茶よね。でも、ほうじ茶が具体的にどんなお茶なのかは知らない人もいるんじゃない？そうだな。ほうじ茶は、緑茶の一種で煎茶や番茶といった緑茶を高温で焙煎したお茶なんだ。香ばしい香りが特徴で、カフェインが少なく、リラックス効果があるんだぜ。また、ビタミン C やミネラルも豊富で、美肌効果やダイエット効果も期待できるんだ。カフェインが少ないなら、夜でも安心して飲めるじゃない。しかも、美肌効果にダイエット効果もあるなんて、飲むしかないわね。ほうじ茶も緑茶も手軽に飲めるティーバッグのタイプが、スーパーなどで販売しているから、入れ方も簡単で手軽に楽しめるのも魅力なんだぜ。そんなほうじ茶に訪日外国人が驚くのはなんでなの？海外には、ほうじ茶のような焙煎茶はあまりないんだ。だから、香ばしい香りと独特の味わいに驚く人が多いわけなんだぜ。なるほど、緑茶とは違った香ばしさが驚きの一つになっているのね。日本茶というだけで興味津々な訪日外国人もいるんだが、緑茶は日本でかなり定番にもかかわらず、ほうじ茶が緑茶の一つだと知っている外国人は少ないんだぜ。だから、難しい工程なく、ティーバッグで簡単に入れただけで、緑茶とは違う味のほうじ茶を楽しめるのは、訪日外国人が驚く理由の一つでもあるんだ。確かに手軽に日本のお茶文化を楽しめるのは、訪日外国人にとって大きなことだわ。さらに実際のコメントも詳しく教えてよね。じゃあ、要望に応えて訪日外国人からのコメントを紹介するぜ。ほうじ茶はナチュラルで、入れる時に苦くなったり渋くならないから、寒い日や曇りの日、特に秋と冬に飲むのが美味しい米国人。ほうじ茶を飲むのが好きだな。中国茶よりもほうじ茶が大好きなんだよ、国籍不明。ほうじ茶を好む方が米国にいるなんてすごいわ。ほうじ茶大好き。お気に入りは一歩堂の茎ほうじ茶。ネットで煎茶や玉露を注文するときにほうじ茶も何袋か買うようにしてる米国人。自分も茎茶をほうじ茶にしたのが好き。茎茶は胃に優しいから緑茶でも好き米国人。ほうじ茶好きだ。キャンプファイアの時に飲むお茶としても素晴らしいよ米国人。米国にもほうじ茶好きがたくさんいるのね。しかも、好きな店や銘柄まであるくらい詳しいことに驚いたわ。忙しい時でもティーバッグで簡単に入れられるから飲みやすいんだよね米国人。ほうじ茶大好き。特に私のようなカフェインに弱い人間には最高のお茶だと思っているんだ欧州人。ほうじ茶好きだな。早出ししようとすると濃くなりすぎるし、自分は甘みが出て苦みが少なくなるように薄めに入れるのが好きだな米国人。ほうじ茶のことを詳しく知る方が海外にこんなにいるなんて嬉しいわね。というように、ほうじ茶には、訪日外国人が驚く特徴があるんだぜ。その驚きがほうじ茶好きな外国人を多く生み出しているわけだ。確かにコメント内容から、ほうじ茶が驚かれ、好まれていることがよくわかったわよ。ちなみに、コメントで緑茶とほうじ茶を一緒に購入してる方がいたけど、ほうじ茶と緑茶って具体的にどう違うのかしら？どちらも同じ茶葉から作られるんだけど、大きな違いは製法なんだぜ。緑茶は蒸して乾燥させるんだけど、ほうじ茶は高温で焙煎することで作られるんだ。それに、緑茶はカフェインが多く苦味が特徴なお茶だが、ほうじ茶はカフェインが少なく、まろやかな味わいなんだぜ。じゃあ、緑茶が苦手な人でも、ほうじ茶なら楽しめるというわけね。そういえば、中国茶よりほうじ茶が好きというコメントがあったんだけど、なぜ比べられているのかしら？最初にほうじ茶は緑茶の一つと言っただろ。そして、中国にも緑茶はあるんだぜ。しかし、日本の緑茶と中国の緑茶は全く違うんだ。その違いはやっぱり製法なんだぜ。中国にも緑茶はあったのね。でも、どちらも緑茶なのに、日本と中国で何が違うのよ？まず、日本も中国も茶の木という植物の葉で緑茶を作っているんだ。だから、茶葉自体はどちらも同じ種類なんだぜ。しかし、日本の緑茶は発酵させないんだけど、中国茶は発酵させることで、紅茶、ウーロン茶、白茶など様々な種類のお茶を作るんだ。すごいわね、同じ葉なのに全く違うものになるなんて、お茶の世界って奥深いわ。だろ、そして、日本の緑茶は蒸すことで加熱処理を加えて発酵と酸化を止め、乾燥させるという製法をとっているんだぜ。この蒸し製という製法が日本の緑茶の要というわけだ。
こうすることで、日本の緑茶は中国茶よりも4から5倍も抗酸化作用が高くて健康的だ。製法の違いでそんなに大きな違いがあるなんて驚きよ。日本茶の凄さを改めて知ることができたわ。それは良かったぜ。ほうじ茶から緑茶だけでなく、日本茶と中国茶の違いも分かってもらえたなら嬉しいんだ。ほうじ茶以外にも、日本には様々な種類のお茶があるから、ぜひ訪日外国人に色々と試してみてほしいぜ。私も前よりさらにほうじ茶が好きになったわ。二つ目は、麦茶だぜ。麦茶って、あの夏の定番飲み物でしょ。どこが特別なのよ。麦茶にはいろんな良さと効能があるから侮れないんだぜ。まず、麦茶って何か知ってるか？澄んだ茶色のお茶で、麦を使ったお茶ってことくらいしか知らないわよ。その通り、麦茶は大麦を焙煎して作るお茶なんだ。ノンカフェインだから、子供や妊婦さんも安心して飲めるんだぜ。そして、麦茶は、体を冷やす効果もあるから、暑い夏にぴったりなんだ。さらに、抗酸化作用もあるから美容効果もあるんだぜ。カフェインが入ってないから誰でも安心して飲める上に、熱中症予防にも最適なんて最高のお茶じゃないの。だけど、訪日外国人が麦茶に驚く理由は何なの？海外には麦茶を飲む習慣があまり存在しないからなんだ。海外では、お茶といえば基本的には紅茶なんだよ。だから、麦から作るお茶があるのは新鮮に感じるんだ。そうだったのね。確かに、麦茶は独特な風味があるわ。そうなんだ。それに、日本では夏になると冷えた麦茶が家庭の冷蔵庫に常備されているのが普通だけど、外国人にとってはそれも驚きなんだよ。日本で麦茶といえば、夏の風物詩だ。また、日本のアニメでは日常風景のシーンでよく麦茶が出てくることもあって、訪日外国人にとって麦茶は日本文化なわけなんだぜ。確かに日常的に麦茶は飲まれているし、日本文化と言われても不思議じゃないわ。ちなみに、訪日外国人の具体的なコメントも知りたいわね。訪日外国人からのコメントは次のようなものが多かったんだ。麦茶は日本では定番の飲み物だ。味は慣れる必要があるけど今はかなり好きになった米国人。アメリカでは日本食レストランで飲めるよ。日系スーパーだとペットボトルでも販売しているんだよね米国人。米国人は結構日本の飲み物に興味を持ってくれる人が多いのね。麦というとビールを思い出すんだけど、麦を使ったお茶が日本にあるって知って驚いたんだドイツ人。味はほぼ水だけどいった穀物の後味がかすかにある。一番良いのは自宅で作って冷蔵庫に冷やしておいて夏の飲み物として水代わりに飲むことだ米国人。日本に引っ越してから飲むようになった。夏は冷えた麦茶が最高欧州人。日本では当たり前でも、海外で麦茶が珍しいってことが伝わってくるわ。カフェインを取りたくない時に麦茶は便利なんだ。美味しいし、カフェインレスで優しい味なお茶はなかなかないんだよ米国人。麦茶がすごいのはカフェインレスで水のように飲めて、子供にもお年寄りにも安心なことだ。カロリーも糖分もないし、消化も助けてくれるんだよ欧州人。水のように飲めるのに、水よりも健康効果があるんだから素晴らしいよね。麦茶のカフェインレスの点が、ここまで素晴らしいと言われていることに驚いたわ。麦茶自体が珍しくない日本人からすると当たり前の情報だが、訪日外国人からするとお茶にカフェインがないってことは大きなことなんだぜ。健康効果があって安心安全に飲めるってことは本当に大切なのね。ちなみに、麦茶っていつから日本で飲まれるようになったの？いい質問だ。実は、麦茶の歴史は古く、平安時代にはすでに存在していたと言われているんだ。当時から大麦は食料として当たり前に存在していたからな。でも、一般庶民の間で広まったのは江戸時代からなんだぜ。そんなに昔から飲まれていたのね。江戸時代に庶民に広まったのはどうしてなの？江戸時代になると、大麦の栽培が盛んになったからだな。麦売りという麦売店が登場したのもこの頃なんだぜ。そうやって店が出た影響もあって庶民に広がったんだ。なるほど、お店が出るくらいに一般的になったのね。そうなんだぜ。明治時代に入ると一般家庭でも作るようになり、そして今では、麦茶は日本の夏の定番飲料となっているわけだ。外国人が驚くのも無理ないわね。だって、こんなに日本の歴史と文化が詰まった飲み物なんだもの。その通りだぜ。麦茶は、日本の食文化でもある存在なんだ。だからこそ、訪日外国人にとっても特別な体験になっているんだぜ。麦茶一つにここまで日本の歴史を知ることができるなんて衝撃だったわ。三つ目は、蕎麦茶だぜ。待って、蕎麦って食べるものじゃないの？蕎麦茶は、蕎麦の実を焙煎して作られるお茶なんだ。普通の緑茶とは全然違って、香ばしい香りとほのかな甘みが特徴だぜ。しかも、温かいお茶の中でも蕎麦茶にはカフェインが含まれていないから、寝る前でも安心して飲めるんだ。へえ、それは知らなかったわ。蕎麦茶の良さって他に何かあるのかしら？
蕎麦茶の良さは、なんといってもその健康効果だな。まず、蕎麦にはルチンという成分が含まれていて、これが血管を強くする効果があるんだ。だから、蕎麦茶を飲むことで血圧を下げたり、動脈硬化を予防したりできるんだぜ。それに、食物繊維も豊富だから、腸内環境を整えて便秘の解消にも役立つんだ。一石三鳥くらい健康に良いってことは分かったわ。私も老後のために蕎麦茶を飲むようにしても良いくらいね。ちなみに、訪日外国人が驚く理由って何なの？それはやっぱり、その独特な風味と健康効果だな。外国人にとっては、蕎麦を飲み物にするなんて発想が驚きなんだ。また、蕎麦自体が日本特有の食材だから、蕎麦茶を初めて飲んだ時の驚きは大きいんだぜ。それに、日本では昔から親しまれているお茶としての歴史もあるから、その文化的な背景にも驚くんだよ。なるほど、蕎麦を使ったお茶っていうだけでも驚きなのね。じゃあ、蕎麦茶はどうやって生まれたのかしら？そうだな。蕎麦の歴史はかなり古くて、縄文時代に植物の蕎麦が存在していたことがわかっているんだ。また、文献食日本儀には、奈良時代にはすでに日本で蕎麦が栽培されていた事実も書かれているんだぜ。古い文献に記載されているくらい蕎麦は重宝されていたのね。蕎麦は成長が早く、痩せた土地でも育つから、農作物が不作の時でも食べられる大切な食料だったんだ。蕎麦茶の誕生はその後で、蕎麦の実を焙煎してお茶にする方法を見つかった時期は明確ではないんだが、江戸時代には屋台で飲まれるようになっていたんだぜ。江戸時代ってかなり古いわね。思った以上に長い歴史があって驚きよ。だよな。江戸時代には健康志向が高まり、蕎麦茶はその一環として人気を集めたんだ。それに、蕎麦茶は農村部でも手軽に作れる飲み物だったから、広く普及したんだぜ。健康に良くて、美味しくて、しかも歴史がある。蕎麦茶ってすごいのね。その通りだ。だから、訪日外国人が驚くのも無理はないんだぜ。日本茶といえば緑茶が思い浮かべられるが、緑茶だけでなく、様々な日本茶があるんだ。それぞれが特別な魅力を持っているんだぜ。蕎麦茶もその一例として、日本の伝統と健康志向が詰まった素晴らしいお茶なんだ。蕎麦茶を知ったことで、日本茶の奥深さがさらにわかったわ。四つ目は、昆布茶だぜ。昆布茶？確かそのまま昆布のお茶のことよね。そうだ。昆布茶は昆布を乾燥させて細かく砕いたものにお湯を注いで作るお茶なんだ。昆布の旨味と塩味が絶妙で、まさに日本ならではの味わいだぜ。なるほど、それは美味しそうね。でも、昆布茶にはどんな効能があるの？昆布茶には豊富なミネラルが含まれているんだ。特にヨウ素やカルシウムが多くて、健康に良い効果がたくさんあるんだぜ。例えば、甲状腺の健康を保つのに役立ったり、骨を強くするのに役立つんだ。それはすごいわね。昆布茶にはそんな健康効果があるなんて驚きだわ。でも、昆布茶って聞いたことがない外国人も多いんじゃない？そうだな。特に、昆布茶って言うと、外国では全く違うものを思い浮かべるんだ。昆布茶？それって何なの？海外の、昆布茶は発酵飲料なんだ。紅茶や緑茶に砂糖を加え、スコビーという菌を使って発酵させて作るんだ。酸味が強くて、炭酸飲料のような味わいなんだよ。昆布茶に名前は似てるけど、全く別物なんだぜ。だから、外国人が日本に来て昆布茶を見た時には驚くんだ。これはなんだ？ってな。同じ名前なのに、昆布茶とは全然違うのね。でも、どうして昆布茶は外国人にとってそんなに驚きなの？一つは、海藻を使ったお茶というものが外国にはないからだぜ。それに外国では昆布を使った料理もあまり見かけないから、昆布の存在自体が新鮮なんだ。そして、昆布茶の味は訪日外国人にとって独特で、お茶として塩味があるのも驚きなんだ。なるほどね。じゃあ、昆布茶に対する訪日外国人からの具体的な反応も教えてよね。それじゃあ、要望に応えていくつかコメントを紹介するぜ。昆布が海藻であることが知らなかった。発酵させたものだと思っていたから米国人。昆布で作ったお茶というのが面白いよね英国人。やっぱり海外では昆布自体が珍しいのね。日本の文化がすごく大好き。すべてのものに歴史があり、一体となって献身的にやっているからアジア人。まず昆布が日本語だというのは知らなかったよ欧州人。日本の方は昆布の粉末を使っていて、もう一方はスコビーを使って発酵させたお茶なんだね米国人。昆布茶と昆布茶の違いを知っている人もいてよかったわ。日本文化を好んでくれる訪日外国人の方には感謝したいくらいよ。昆布茶と昆布茶が同じではないというのは、すでに知っていたさ、欧州人。食料庫で昆布を乾燥させれば、大晦日に向けて本物の昆布茶を作れるわけだね米国人。昆布茶を自ら作ろうって訪日外国人がいたらすごいわね。というように昆布茶は日本特有のお茶ということもあって、
訪日外国人から驚かれていることがわかっただろ。コメントからも驚きが伝わってきたわ。ちなみに、昆布の歴史や昆布茶の誕生についても教えてほしいわ。もちろんだ。昆布茶の起源は江戸時代に遡るんだ。当時は、昆布の栄養価が高いことが知られていて、保存食として昆布が重宝されていたんだぜ。だから、昆布を乾燥させてお湯を注ぐだけで簡単に栄養を摂取できる昆布茶が生まれたわけだ。特に寒い地方では温かい昆布茶は重宝されたんだぜ。昆布茶は、江戸時代からある伝統的なお茶なのね。そうだな。昆布茶は日本の文化や歴史とも深く結びついているんだ。それがまた、訪日外国人に驚きと感動を与えるんだろうな。確かに、日本の文化を感じることができる飲み物っていいわね。だろ、というわけで、昆布茶はただのお茶じゃなくて、日本の歴史や文化を体感できる一杯なんだぜ。素晴らしいわね。私も昆布茶をもっと飲んでみたくなったわ。いくつ目は、三品茶だぜ。確か、三品茶って沖縄のお茶でしょ。よく知っているな、霊夢の言う通り、三品茶は沖縄で親しまれているお茶なんだ。ジャスミンの花を使った緑茶で、独特の香りと味が楽しめるんだぜ。また、飲むとリラックス効果があると言われていて、疲れた体を癒すのにぴったりなんだ。ジャスミンの花の香りが疲労を癒してくれるのね。そうだぜ。ちなみに、三品茶の名前の由来は、中国語の、シャンピエンがなまって、三品になったって説があるんだぜ。じゃあ、三品茶とジャスミン茶には何か違いがあるのかしら？良い質問だな。三品茶とジャスミン茶は、厳密に言うと同じお茶なんだぜ。しかし、違いもあるんだ。まず、三品茶は1901年頃に沖縄に伝来したお茶で、その時から沖縄に定着したわけだぜ。発祥国の中国では、福建省が一大産地とされているんだ。もともと、同じお茶ではあるが、ベースの茶葉が中国と日本では違うんだぜ。へえ、それは面白いわね。具体的に茶葉がどう違うの？具体的には、中国では発酵した緑茶で作られているが、日本では半発酵茶のウーロン茶をベースにしてジャスミンの香りをつけているんだぜ。だから、三品茶の方がさっぱりとしていて、しつこくないジャスミンの香りと、飲みやすい口当たりが特徴となっているんだ。なるほど、同じお茶といっても、細かく違いがあるのね。じゃあ、外国人が特に驚くポイントって何なの？やっぱりその香りの良さと味のバランスだな。三品茶は、ジャスミンの香りが豊かでありながら、味わいが非常に爽やかで飲みやすいんだ。特に、ジャスミンの香りが苦手な人でも、三品茶のすっきりとした口当たりには驚くんだぜ。確かに、私も三品茶を初めて飲んだ時、その香りの良さに驚いたわ。でも、どうしてそんなに香りが良いの？それは、製法に秘密があるんだ。三品茶の製法では、茶葉にジャスミンの花を一緒に混ぜ込むことで香りを茶葉に移すんだぜ。何度もこの工程を繰り返すことで、香りが深く茶葉に染み込むわけだ。そんな手間をかけて作られているのね。それなら香りが良いのも納得だわ。そうだな。先に紹介したように、ジャスミン茶は中国から伝わったお茶だが、日本人が手間暇かけて作っているので、沖縄の文化も合わさってできたお茶なんだぜ。もともと、沖縄は昔から中国との貿易が盛んで、その影響でジャスミン茶が伝わってきたわけだ。それが沖縄の文化と合わさって、今の三品茶ができたんだ。三品茶は、中国と日本の文化を合わせたようなお茶なわけね。そういうことだな。だから、三品茶はただのジャスミン茶じゃなくて、沖縄の文化を感じられる特別なお茶なんだ。訪日外国人も、その背景に感動するんだぜ。確かに、文化や歴史が詰まったお茶って素敵ね。私も沖縄に行った時は、三品茶を体験してみなきゃ。6つ目は、玄米茶だぜ。玄米茶って、あの香ばしいお茶ね。私も大好きよ。玄米茶は、緑茶やほうじ茶などの茶の木の茶葉に玄米を混ぜたお茶のことだ。その名の通り、玄米が入っているから香ばしい味わいがあるんだぜ。なるほど、茶葉と一緒に米が入っているから香ばしいのね。じゃあ、どんな良さや効能があるのかしら？玄米には食物繊維やビタミン B1、ミネラルなどが豊富に含まれているから、それらがお茶に溶け出して健康効果が期待できるんだ。特にビタミン B1 は疲労回復やストレス軽減に効果があるんだぜ。たとえ、健康に良いって言っても、訪日外国人が驚くほどかしら？まず、外国の人たちにとって、日本のお茶って緑茶や抹茶が定番のイメージなんだ。だから、緑茶なのに香ばしい味わいってこと自体が驚きなんだぜ。その上で健康効果も素晴らしいってなったら、驚く理由になるってわけだ。だから、緑茶や抹茶を超えるような香ばしい緑茶が驚きなのね。ちなみに、訪日外国人の実際の反応はどうなの？じゃあ、要望に応えて、いくつかコメントを紹介するぜ。私は玄米自体が大好きですが、緑茶のアクセントとして味わったのは初めてでした。
これは美味しく、私が絶望してきた大地の香りがします米国人。温かくしても冷たくしても、濃いめに入れても普通に入れても水で入れても新鮮で香り豊かで大好きです英国人。玄米を好んでくれている米国人を初めて知ったわ。訪日外国人の方は、こんなに日本のお茶を愛してくれているのね。日本にいる時にで玄米茶の洗礼を受け、緑茶の味と緑茶といった玄米の味をすぐに好きになったんだ米国人。寒い日にリラックスするのに玄米茶以上のものはないね米国人。日本の寿司屋で何の気なしに玄米茶を飲んで以来ハマってしまったんだ。そこで飲んだのとは若干違うけど、母国で探した玄米茶も良いものだよアジア人。訪日した際に出会った玄米茶にハマってしまったなんて、ロマンチックだわ。このお茶大好き、緑茶といった玄米の香りがいいんだよね。私のウェイトコントロールの手助けになってくれてるし米国人。この玄米茶は素晴らしいよ、本物で、バランスが取れていて伝統的だ、米国人。今まで色々と新しいものを試してきたけど、玄米茶はその中で一番良かった欧州人。こんなに海外の方から好まれている玄米茶はすごいわね。ちなみに、玄米茶はいつから日本で飲まれているのかしら？玄米茶の歴史は古く、江戸時代から飲まれていたんだ。当時は茶の葉と一緒に粗末な米を炒って混ぜて飲む習慣があったんだぜ。それが、健康に良いということが広まり、古くから現代まで玄米茶は愛され続けてきたんだな。玄米茶に日本の歴史を感じたわよ。古くから親しまれているって素敵だわ。だろう？日本のお茶文化の一端を垣間見ることができる上に、玄米茶は健康に良くて個性的な味わいがあり、素晴らしい日本茶の一つなんだぜ。おかげで、もっと日本のお茶の驚きと魅力が知りたくなったわよ。7つ目は、抹茶だぜ。抹茶なんて日本のお茶で定番でしょ。外国人が驚くって言うけど、そんなに驚くようなことはないわよ。それが大きな間違いだ。それじゃあ、抹茶が他のお茶とは違って何がすごいのかを今日は霊夢に覚えていってもらうんだぜ。まず、抹茶は、碾茶と呼ばれる乾燥させた茶の木の茶葉を石臼で引いて粉末状にしたものだ。お湯に溶かして飲むのが一般的だぜ。確かに緑色の粉を溶かして飲むのよね。さすがに、そこまでは私だって知っているわ。でも、それが他のお茶より何がすごいのよ？抹茶の良さは、なんといってもまずはその効能だ。抗酸化作用が非常に高いカテキンが豊富に含まれているから、免疫力を高める効果があるんだぜ。カフェインも含まれているけど、緑茶とは違ってリラックス効果のあるテアニンが含まれているから、心地よい目覚めを提供してくれる優れものなんだ。さらにその鮮やかな緑色と独特の風味も素晴らしく、抹茶は他の緑茶と違って、茶葉全体を摂取するから、その味わいや香りが格別なんだぜ。味も見た目も優れていて、カフェインが含まれているのに、良い目覚めも提供するなんて素晴らしいわね。でも、そこに外国人も興味を持つとは限らないわよ。その通りだ。訪日外国人が抹茶に驚く理由は、お茶としての美味しさや効能だけじゃないんだぜ。抹茶は粉状なので、様々な料理やスイーツに活用することができるんだ。だから、抹茶スイーツの美味しさは訪日外国人を驚かせるんだぜ。確かに抹茶のスイーツってかなり豊富にあるし、訪日外国人の心を掴んでいるのよね。抹茶を使ったスイーツは、アイスクリーム、ケーキ、チョコレートなど、バラエティ豊かに楽しめるんだ。特に、抹茶のほろ苦さとスイーツの甘さが絶妙にマッチするから、外国人にとって新鮮で魅力的なんだぜ。さらには、茶道の文化も訪日外国人にとっては驚きの一つだ。抹茶を飲むだけじゃなくて、茶道という伝統的な儀式があるからな。この茶道の文化は、静かな動作や礼儀作法、精神的なリラックスを提供するものだから、外国人にとっては新鮮で特別な体験になるんだぜ。茶道ね。そういえば、抹茶の歴史ってどうなっているの？抹茶の歴史は古く、奈良時代にまで遡るんだ。当時は中国から伝わったとされているけど、鎌倉時代に栄西という僧侶が茶の栽培と飲用を広めたんだぜ。そこから、日本独自の茶文化が発展し、茶道が成立したんだ。抹茶の誕生と普及は、日本の文化と深く結びついているわけだぜ。特に、室町時代には武家社会での茶会が流行し、茶道が正式な儀式として確立されたんだ。なるほど。抹茶はただのお茶ではなくて、由緒正しい伝統と歴史が刻まれているわけだわ。その通りだぜ。だから、抹茶のお茶としての魅力だけでなく、その汎用性や茶道を通じた文化的体験は訪日外国人が驚く理由となっているんだ。抹茶というお茶を通して、日本文化の素晴らしさを垣間見たわ。というわけで今回は以上だぜ。最後まで見てくれて、ありがとうな。チャンネル登録やコメントなども、ぜひよろしくお願いします。それではまたお会いしましょう、だぜ。